もっと具体的な打ち合わせ内容、建築家さんや工務店さんからいただいたアドバイスなどはブログでご紹介しております。概要欄にリンクを貼っておきますので、そちらもご覧いただきますと幸いです。少しでも皆様の家づくりのヒントになりますように。チャンネル登録、グッドボタンも押していただけると嬉しいです。それでは今日の動画はここまでです。ありがとうございました。